ばんは。 K-POP ワールドニュースロボプルです。さて、今日は BTS の話題です。一昨日の MTV アンプラグド配信を受けて、アルバム B の B サイド曲ブルー&グレイとテレパシーの初めてのパフォーマンス披露や、コールドプレイの16年前の曲 Fix You のカバーパフォーマンスなど、世界中で大きな反響を呼んでいます。主に欧米での反響の内容を主要メディアの記事からオンラインのリアクションまで一気にご紹介しましょう。BTS の Fix You を聞くと BTS を愛さずにはいられない、コールドプレイも好きになる、そして自分の人生自体を好きになる、そんな力があった。ジミンは選曲の理由をこう語った。僕たちはこの曲を聴くと悩みが和らいで元気になる。ファンのみんなを同じように元気にしたかった。ほぼ賛美歌のような Fix You を聖歌隊のように美しく歌い上げた。丁寧にアレンジした Fix You を天使のように歌ったのには鳥肌が立った。K-POP、コールドプレイ、バラードの高揚力、人間の精神力のいずれかに疑問を持つ人がいるとしたら、この BTS の完璧すぎるパフォーマンスがそれを考え直させるだろう。オリジナル曲に込められていた最愛の父親が亡くなった悲しみを乗り越えるメッセージは、BTS によって見事に世界で1年にわたって続く特殊な苦痛へと置き換えられ、ピタリとはまった。この Fix You は間違いなく話題を過熱させる。2005年のコールドプレイの Fix You で BTS は2021年2月に瞑想に落ちるひとときをくれた。1年に及ぶツアー中止の苦境をものともせず、 BTS はさらにスターの階段を上り詰める。この1年、他のミュージシャンがステイホームスタイルでリラックスして歌う姿を地味にリモートで届ける中、彼らだけは衝撃的なパフォーマンスを次々と披露し、チケット入手困難だらけの全米ツアーでも回ったかのように何百万というファンを大興奮させ、さらに新しいファンを獲得し続けた。いつもの激しい振り付けや炎や花火の特殊効果もなしで、ポップ界最高峰の才能とカリスマだけで見る人を魅了した。テレパシーではゲームを楽しみながら何気ない顔でコーラスのパートを手際よく交代していった。ロックダウンをこんな風に過ごしているのかなと楽しく想像させると同時に、スタジアムコンサートに戻れた時の驚きの演出をこっそり企画し、次の楽曲をどんどん制作しているんだろうなとも思わせた。テレパシーでのオープニング、今や無敵のダイナマイトでの締め、アップビートの2曲が全体を引き締めた。間に披露した3曲は彼らの高度なテクニックと感情表現の幅を見せつける圧巻パフォーマンスだった。特にジミンのブルー&グレーでの輝くファルセットは心に突き刺さった。B はグレーの色はアーミーに会えない寂しさそのものだと語った。コールドプレイの Fix You のカバーは大きなサプライズとなった。Fix You で見せた RM のバリトンと JK の柔らかいファルセットは称賛に値する。全く違う意味で書かれたオリジナルの歌詞をこのパンデミックの苦難にピタリと合わせてくるとは脱帽だ。世界がこのパンデミックですでに数百万人を亡くし、その悲しみを直接抱える多くの家族や友人たちに精神的救いの道を示し励ました。彼らを灯台の光として求める世界中のファンたちに BTS は常に愛情と敬意のこもった責任感で応えている。世界中の視聴者にアーミーには彼らがいてくれることを羨ましく思わせた。BTS の Fix You のカバーは強烈なインパクトを与えた。全パフォーマンスの隅々に世界中のアーミーへの愛情と思いやりが溢れていた。エスコアの取材で、僕たちはとにかくファンを癒し楽にさせたい。世界征服を思い描いてやってきたわけではないと語ったジンの言葉と1ミリもずれることなく、感情たっぷりの Fix You でもこの特殊な環境で苦悩するファンを慰めてくれた。BTS アルバム B からの曲とコールドプレイの Fix You で歴代の MTV アンプラグドの中でもトップクラスのパフォーマンスを披露。改めて彼らが真のアーティストであることを証明した。ニルバーナやローリンヒル、ボンジョビ、Jay-Z などが伝説を残した MTV アンプラグドで、ついに BTS が足跡を残す番が巡ってきた。並外れた凄まじいダンスと手の込んだ演出で有名な彼らが、そのどちらもなしでパフォーマンスをする。彼らの真のアーティスト性が試された機会に、見事なアーティストであることを証明した。感情豊かに一音一音丁寧に歌われた美しいボーカルとともに、この1年に失った、そして今も失い続ける多くの命のことを考えずにはいられないパワーがあった。コールドプレイの Fix You は王道のアンプラグドスタイルで何の仕掛けもなしに、ただシンプルに7人が椅子に腰掛けただけで歌うパフォーマンスで、彼らの歌唱力の器用さを証明し、ボーカルメンバーはもちろんのこと、ラップメンバーの声も含めてゴージャスなハーモニーを完成させていた。特に
RM の深みのあるボーカルはジンの卓越した高音の美しさをさらに浮き彫りにした。 BTS の凄さはこれほど白人でない人種が認められることの難しい音楽業界で独自のスタイルを貫き、真の芸術的才能で自ら道を作り出していることにある。ビルボードの1位やグラミーのノミネートを手に入れる前からすでに伝説となっていたこの7人は、さらにその特別な才能を積み重ね続け、間違いなく世界の音楽史に名を刻むことになる。コールドプレイのカバーと彼らのヒット曲 BTS は MTV アンプラグドのデビューを見事な成功で飾った。誰もがパンデミックの大きな苦難を乗り越えなくてはならない、励ませる限りのことをしたいとシュガが言っていたように、パンデミックの最中に作った楽曲で視聴者を元気にさせた。とにかくドコモが絶賛の Fix You のカバーですが、気になってしまうその歌詞を和訳しました。最後にご紹介しておきましょう。いかがでしたか？海外のいろいろな反応を見ていると、本当にいろんな視点があるものだと興味深く感じると同時に、自分の中での BTS の価値がさらに広がったり、見え方に深みが増す気がします。今回アンプラグドという歌唱力勝負のスタイルでのパフォーマンスがこれだけ称賛されていることは嬉しいことですね。ジンのハイノートに魅了された人たちのツイートだけでなく、ティヒョンもジョン君もジミンも、そして驚くことにラップラインまでがその歌唱力を高く評価されたことは、ファンでなかった人たちの BTS の見方も変えたのではないでしょうか。注目度を上げた Fix You のカバーは YouTube の再生回数も圧倒的に伸びています。MTV アンプラグド、他のステージとはまた違う大きな意味を残したようです。それでは今日はこの辺で、次回お楽しみに。Have a lovely day!